こんにちは。今日は軽量化しないパッキング術を紹介します。 YouTube では機内持ち込み手荷物だけで海外1週間とか、リュックサック1つで海外旅行とか、荷物の最小化軽量化テクが紹介された動画がたくさんありますよね。でも今回はそんなこと考えなくて大丈夫。子供を連れた旅行でのパッキングで重視したいのは、荷物の最小化ではなくて、旅行から帰ってきた時の快適さです。私は子供を連れた海外旅行には大きなスーツケースを使います。そしていつも帰国翌日から仕事があって、荷物の片付けの時間がなかなか取れません。旅行出発前はワクワクして荷物の準備、そんなに苦じゃないと思います。でもどうですか？旅行から帰ってきて片付けるの疲れてるとすごく面倒ですよね。旅行から帰ってきてからの片付けを早く終わらせるために、私がパッキングで工夫していることを今日は5つ紹介したいと思います。ぜひ最後までご覧ください。1つ目、化粧品の小分け容器を使いすぎない。パッキングで荷物の軽量化のために必ず紹介されるのが、スキンケアグッズや化粧品の小分け容器ですよね。皆さんもこれまで一度は買ったことがあるのではないでしょうか。でもこの小分け容器、使いすぎは要注意です。出発前は張り切って小分け容器に詰め替えしてもそんなに苦ではないと思いますが、帰ってきた後この小さい容器を洗って乾かすのが本当に面倒じゃないですか。石鹸類は何度すすいでも泡がなくならないし、クリームやオイル系はきれいに洗えているのかどうか分かりづらいですよね。しかも容器が小さくて乾くまでも時間がかかります。一回旅行で使ったらもう繰り返し使わないよ、捨ててしまうよという方であれば問題ありませんが、小心者の私はそんなもったいないことはできません。そこで最近よく使っているのが、小さなタレの瓶やもともとサプリメントとかコスメが入ってきた空の容器です。タレ瓶はお弁当にお醤油やソースを入れておく用の小さなものです。100円ショップでも売っています。これにコスメを入れて持っていくと1回分ごとに分けられて、値段も1個あたり微々たるものなので、その場で捨ててしまっても惜しくありません。サプリメントとかクリームが入っていた空容器は、髪の毛のトリートメントとかテクスチャーが固めのコスメを入れるのにぴったりです。こちらも現地で捨ててしまってもいいですし、こういうタイプのものは口が大きく開いているので繰り返し使いたい場合も洗いやすいし、すぐに乾きます。100円ショップで買える旅行アイテムで紹介した使い捨てのパウチ容器もそのまま捨てて帰れるので楽だと思います。また思い切って普段使うものをそのまま荷物として持っていくのも手です。これは普段子供用に使っている顔も体も使える保湿クリームなんですが、そのまま旅行へ持って行って、大人も旅先でこれを使ってしまえば結構楽です。2つ目、現地で買ったお土産は家での収納場所を想像してまとめる。旅行に行ったらお土産を自分用にも、また家族や友人向けにもいろいろ買いますよね。でも疲れて帰ってきた後にお土産を整理するの結構大変ではないですか？ましてや普段使わないような何かを家に持ち帰ってきた時、どこにしまおうか考えるだけで疲れてしまいますよね。帰りのパッキングの時には、あらかじめ買ったお土産を家のどこにしまうかを考えて場所ごとにまとめておくと楽ちんです。例えばキッチンのパントリーにしまう用の食べ物だったら食べ物、洗面所にしまうコスメだったら洗面所用、他人へのお土産だったらそれだけを一つの袋にまとめると楽です。お土産のしまう場所が決まっているだけで、帰宅後も頭を回転させずに機械的に片付けられます。3つ目、旅行で洗濯する。家族旅行の後永遠と終わらないのが洗濯ですよね。日々の洗濯でさえ洗うものが多いのに、数日分を溜め込むなんて恐怖でしかないですよね。個人旅行をする方に限定されてしまいますが、3、4泊以上の家族旅行なら途中で一度だけでも洗濯をすると帰ってからの洗う量がだいぶ変わります。私は国内海外問わず滞在場所の近くのコインランドリーをチェックしています。あらかじめ洗濯ができそうだと分かると、持っていく衣類の量も減らせるのが大きなメリットでもあります。行く先々で洗剤が必要だったりいらなかったり、ちょっと使い方が違ったりするので最初は緊張するんですが、旅先で洗濯をするとその場所で生活しているような気分も味わえるし、清潔な服を着られるのは気持ちがいいですよね。4つ目、パッキングは透明またはメッシュの中身が見える袋を使う。
これは帰宅後に限らず旅行中にも関係してきます。出発前のパッキングで中身が見えない袋にあれこれ分けていくと、旅先でどれに何が入っているのか分からなくなります。私自身がその経験者なのですが、特に夜遅くとか朝早くとか照明を落としたホテルの部屋なんかだと探し物がさっぱり見つからなくなります。今は私は衣類はパッキングキューブ大小2つのサイズを使って、靴も透明なシャワーキャップを使って、薬などの他の小物もジップロックに入れて、袋の外側からすぐに中身が見えるパッキングをするようにしています。ちなみにメッシュといえば、洗濯ネットを使って衣類を持っていくアイディアもネットでは結構取り上げられていて、実際に私も試したことがあるのですが、思ったほど便利じゃありませんでした。もともと帰りは汚れた服を洗濯ネットに入れて、そのまま洗濯機にインするつもりでいたのですが、旅行先に着いて洗濯ネットに綺麗な服が入っていると、汚れた服をまだそこに入れられなくって、ホテルのどこかに置いておくことになって、また帰宅した後も洗濯ネットから下着を取り出したり仕分けたりといろいろ手間がかかったので、洗濯ネットは単独で持って行って汚れたものだけ入れるようにしています。5、畳めるボストンバッグを一つ忍ばせる。これはちょっとおまけ寄りな話になります。帰国日、ホテルのチェックアウト時間が差し迫った中でのパッキングで、お土産を買いすぎてスーツケースが閉まらないとなった時、絶望的な気持ちになりませんか？またスーツケースの重量も心配ですよね。そんな時、ボストンバッグが救世主になります。私はロンシャンの畳めるボストンバッグをスーツケースに忍ばせています。そして結局ほぼ毎回使っています。開くとこんなに大きなボストンバッグになります。予備のボストンバッグがあると、お土産もスーツケースのスペースを心配せずに買えちゃいます。また先日のグアム旅行では、空港でのチェックイン時に私のスーツケースが重量オーバーと言われてしまったのですが、このボストンバッグに荷物を分けたらクリアできました。このロンシャンのボストンバッグは折りたためるのにナイロンが丈夫で破れにくくって、さらに鍵をつけられる仕様になっているので旅行にぴったりなのですが、それでもスーツケースに比べたらやはり布でできている分セキュリティ面は劣るので、こちらにはお土産よりは汚れた服とか靴とかを入れています。そして帰り、ホテルをチェックアウトした後、フライトまでの時間の間にさらにお土産を買っちゃったけどスーツケースがパンパンだからもう開けたくないという時には、買ったものがお菓子とか高価なものでなければもうこちらのボストンバッグに詰め込んでしまいます。以上になります。いかがでしたでしょうか？今回シェアしたパッキングのアイデアで、皆さんの旅行の後の疲れを少しでも軽減できたら嬉しいです。これからも旅行にまつわる情報や、また年末年始はタイのチェンマイに行くので、旅行の Vlog も配信していきたいと思っていますので、ご興味がありましたらぜひチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。今日もご視聴ありがとうございました。またねー。